今日は154ページについてお話します。ここでは自分の人生は自分で運転せよということが書いてありますよね。なかなかこれ今までやったことのない人にはわからないことなんですね。例えばあなたが旅行に行くとき、あなたは自分で隅から隅まで計画を立てますか？ここでどこに行って、この時間に何をして、ここでお食事をして、そういうふうに全部決めることができますか？それは本当に軽い一歩なんですけれども、それすらやっていないということもありますよね。全部人任せ。それでは本当の旅の面白さはわからないと思いますよ。まずたくさんの選択肢があって、その中から一つを決める、これだけでもリスクがあるわけです。ですから人生を自分で運転するということは必ずリスクが伴います。その覚悟を持って自分で選んで前に進む、これが人生を運転するということですよね。そしてなかなか気がつかないかもしれませんけれども、将来のことで、例えば政府が年金が足りないとか、何々がこうだというふうに言った時に、多くの人はすぐに反応して、って思いますよね。自分にマイナスが来るとしたら、それはすぐって言って、そして政府の責任を追及したり、これが会社であれば会社の責任を追及したりします。これは本当に自分の人生を運転していると言えますか？結局これは人のせいですよね。人のせいというのは自分の人生を自分で運転していないということなんです。ですからそうではなくて、例えば年金が足りないと言われたら、あ、そうか、その準備を自分はしてこなかったんだな、だったらこれからはこうしよう、そういうふうに考えて、ちゃんと自分で何とかするということに頭を切り替える、これが自分の人生を自分で運転するということですよね。常にこういう頭でいてください。そうしたら本当の意味で自分の人生をちゃんと自分でコントロールできるようになります。ではまた次回。